どういったイベントなんでしょうか。コカ・コーラハート・オン・エコ・プロジェクト2ということで、去年に引き続きリサイクルの運動と、あとヤンバルクイナの保護活動ですね。それと同時に東日本大震災の義援金を集めようということで、募金、あとそれから応援メッセージ。去年から、ベルタクシーさんとタイアップいたしまして、この、イベントを協力してるんですけども、我々もこちらにある通りリポジティブというコカ・コーラシステム全体で世界をプラスに回そうという運動がありまして、その運動の一環としてですね、この地域あるいは社会環境とかいった部分のですね、関わりを持ってですね、貢献したいという趣旨でですね、今回、一つのブースでですね、環境ブースということで、エコバッグのです、手作りエコバッグの、作成のですね、方のブースを持たせてもらっています。こちらのイベントはまた来年も続いていったりとかするんでしょうか。来年もか。ぜひ来年もやりたいですね。ありがとうございます。コカ・コーラについて言いますと、こういった地域イベントもしっかりですし、スポーツ、沖縄スポーツイベントとかも、那覇マラソンや沖縄マラソンとか、その他環境イベントとかにですね、多数お目にかかる機会があるんじゃないかなと思っているんですけど、ね、ありがとうございます。特にトランジットモールの方でこういったイベントをやらさせていただいてますが、出張っていう形であちこち行って、そこで呼ばれればすぐいろいろなことの、交通網としてベルタクシーを使わせていただいてたりとか、あとそうですね、結婚式のパレードだったり梶間屋のパレードなど、いろいろその時その時の状況に応じてベルタクシーも随時に参加させていただいてます。名所で沖縄、ありがとうございます。ありがとうございます。